はい、朝ドラ大好き、まこきたさんです。いつもご視聴いただきありがとうございます。今回は予告の方ではないんですがですね、本日放送のありました第56話のレビューの方をやっていきたいと思います。今週第12週からは、再び桑原涼子さんが脚本を担当されています。そして第56話ではこの物語のテーマとなっている挫折と再生の物語が始まったことを気づかされる1話にもなっていました。はい、それではよろしくお願いします。はい、第56話は大まかに3つのエピソードで構成されていたと思います。まずは舞が内定をもらえるエピソードですね。博多エアラインという会社の内定のようですね。博多エアラインってどんな航空会社なんだろうと思って見ていましたが、後藤の証拠に舞はちゃんと内定のことを伝えていて、その報告を喜ぶ証拠たちのシーンで、博多エアラインがどのような会社なのか視聴者に伝わる丁寧な描写になっていましたね。どうやら後藤に直行便を出している航空会社のようですね。舞のパイロットになるという夢が、舞が後藤とも縁のある航空会社への内定だったことを描くことで、より身近に感じることができたのではないでしょうか。はい、2つ目のエピソードは卒業式を明日に控えた前日の打ち上げのシーンのエピソードですね。なんとですね、退学処分となった水島のサプライズ出演がありましたね。水島は腐らずに父の経営するスーパーで働いていて、自身が調理した惣菜を美味しそうに食べるお客さんの顔を見てやりがいを感じていたということで、みんなは安堵させられたわけです。水島はその後どうしているのかと気になっていた視聴者に答えた丁寧な描写になっていましたね。そして吉田の舞への恋心についても言及されていましたし、柏木が語学留学に行く話も盛り込まれていました。桑原さんはパイロットになる物語だからといって航空業界ばかりの世界を描くのではなく、スーパー店員や元 SE の旅する歌人、投資家ラガーマン、町工場の経営者船大工などいろんな世界を見せてくれるのも醍醐味の一つではないでしょうか。はい、それでは最後に3つ目のエピソードですが、その頃コータの工場はリーマンショックの影響を受け出し始めるというエピソードですね。このドラマはフィクションですが、この当時に起きた世界規模な金融危機リーマンショックの影響がコータの工場の経営を翻弄していくというところですね。この描写は桑原涼子さんが以前脚本を担当された心の傷を癒すということという作品で、阪神淡路大震災で PTSD の患者と向かい合った精神科医安勝正医師のドキュメント同様にリアルに描かれていくのではないかと思われます。そして桑原涼子さんはこの物語は挫折と再生の物語でもありますとおっしゃっていました。ですからいよいよ挫折の序章が描写され始めたということになるかと思います。はい、第56話では舞が後藤とも縁のある博多エアラインに内定をもらいます。そして卒業式の前日に打ち上げをする舞たちの集う居酒屋に退学処分となった水島がやってくるようです。水島は今はスーパーの仕事をして水島なりの喜びを見出していることに皆安堵させられます。その頃舞の父浩太の工場では来月の受注量が大きく減っていることに疑問を持ち電話をする浩太が描かれていました。2008年9月にリーマンブラザーズが破綻したことにより
リーマンショックの影響が、コータの工場でも影響が出始めています。はい、最後までご視聴いただきどうもありがとうございました。それでは次の動画でお会いしましょう。